富山図書館オンライン朗読会。読み手は香箱の会所属の竹内智美さんです。小暮照子、湯沢博之作。湯沢博之絵。チリのあけぼの。きれいな桜や菜の花が咲き、白や黄色の蝶がふわふわと舞う頃でした。未練という女の子が家族でお墓参りに来ました。お墓参りを終えてお寺を歩いていたら、住職さんが何かをしています。何がうまくいかないのかな。住職さんが困った顔をしながら土をいじっていました。住職さん、どうしたんですか？未練が住職さんに声をかけました。ハスを植えたんだけど枯れてしまうんだ。住職さん、頑張ってくださいね。未練はもしハスの花が咲いたらどんなだろうととても気になりました。きれいなお花が咲きますように。心の中で住職さんとハスを応援しました。住職さんはハスを植える土を何度も変えてみました。それでもなぜかハスが枯れてしまいます。間違いないのにな。何がいけないんだろう。住職さんはハスのことをたくさん調べたり考えたりしました。散々悩んで住職さんは植物に詳しい友達に相談してみることにしました。友達はハスを植えた土のことを詳しく聞いてくれました。さすが友達は植物の専門家、詳しいことを教えてくれました。どうやら住職さんが使っていた田んぼの土は栄養が多すぎてハスを植えるには向いていないということでした。さて、この土をどうやったらハスが喜ぶ土にできるだろう。ある日、住職さんはお寺の観音堂でごま行をすることにしました。汗びっしょりになり、文字が書かれた木の札を炎の中にくべながらお経を唱えている。なんとなんと、炎の中に観音様と龍神様が現れました。ハスがきれいな花を咲かせますように。住職さんは必死に観音様と龍神様にお願いをしました。次の日、どしゃどしゃと雨が降り始めました。雨は毎日毎日どしゃどしゃ、しとしと、たくさん降りました。何日も雨が降る中、未練は学校にいてもお使いの時も、住職さんとハスのことが気になっていました。未練は家族でお墓参りに行ける日を楽しみにしていたので、お外が晴れてお墓参りに行けるように、てるてる坊主にお願いをしました。毎日降っていた雨がやみ、ようやく晴れの日がやってきました。未練が早速お墓参りにやってきました。お寺に着くなり、ハスのところへ一目散。ハスはどうなったかな？わあ、ハスが元気になってる！するとそこに未練の声を聞いた住職さんが現れて、ハスが元気でしょう。住職さんも嬉しそう。このハスは土の栄養が多すぎて枯れていたんだけど、昨日までの大雨が多すぎた栄養をちょうどよく流してくれたんだね。
未練がお墓参りをして何日か経ったある日の朝、住職さんが蓮の鉢に水を入れに行くと、なんと嬉しいことに花のつぼみが今にも咲きそうにふっくらしていました。きれいに咲いてね。住職さんがつぼみに声をかけました。つぼみが膨らんだ次の日は盆の入りの日でした。提灯を持ってご先祖様をお迎えに未練がお寺にやってきました。持っていた提灯をお母さんに渡し、蓮のところへ一目散。わー、とてもきれいな花を咲かせた蓮がそこにいたのです。蓮の花があまりに立派できれいだったので、未練は見とれてしまって動けませんでした。住職さん、私この蓮が大好きです。未練がキラキラ嬉しそうにそう言うと、未練ちゃんは蓮の妖精さんなのかもしれないね。住職さんもニッコニコです。蓮は花を咲かせ、お盆の頃には花びらを落としてしまいます。このお寺の蓮は、未練と住職さんが蓮のために懸命に応援していたから、暑くなったこの時期に奇跡を起こして花を咲かせたのかもしれません。行田市尾身の新館寺というお寺で咲いた千里のあけぼのという蓮の不思議だけど本当のお話。続いて香箱の会についてのご紹介です。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。香箱の会の代表のお侍さんと会員の竹内とで、これから会の紹介をさせていただきます。お侍さん、この香箱の会って、はい、いつどんな風に始まったんでしたっけ？香箱の会は今から30年ぐらい前に、視覚障害者の仲間同士で自分たちで朗読をしてみたいという気持ちを持って、その当時プロで活動されていた視覚障害者の方のように語り部を目指す、そういうスタイルから始まりました。その実際のやり方っていうのは人それぞれで、展示を読む人もいれば、耳からモニターを聞いてその音を頼りに口で表現する、そういうスタイルを使ってやっている人もいました。であとは全体を覚えて、特に群読や演劇のようなスタイルで やるようなことも今まであったんですけども、そういう時はすべて暗記をして、セリフももちろん覚えて、自分たちの表現、動きなんかを使った表現なんかをすることもありました。でやり方はいろいろで、これからまたどういうふうに香箱の会、特に私たち名前がトークパフォーマンスグループっていう、ちょっとなんか変な言葉なんですけども、そういう造語でやっています。トークパフォーマンスって何だろうっていうところなんですけど、まあ言葉を使った何かしらの表現を、考えながら自分たちでいろいろ工夫していくっていうことをやっていきました。で、これからどうなっていくかはね、これから会に参加してくれる、実際にやってみようと思う気持ちのメンバーの人がどういう方向をするかってね、これから楽しみだとちょっと思ってます。はい、そうですね、柔軟にやっていけたらいいなと思います。はい、その通りです。はい。ありがとうございます。ありがとうございました。出展チリのあけぼの株式会社ニコモ、2021年11月30日発行。この動画は著作権者の許諾を得た上で制作しています。また作者の許諾を得た上で一部本文の読みを変えています。この動画の使用は個人的利用に限ります。制作2022年10月、新宿区立富山図書館。ご視聴いただきありがとうございました。